皆さん、こんにちは。陽介です。最近、ちょっとびっくりするニュースを見たんですよね。4月1日、日本ではたくさんの会社で入社式が行われます。入社式というのは、新しく会社に入った人たちを集めて行うセレモニーのことです。新しいスーツを着て、緊張した顔で、これから社会人として頑張るぞという日なんですよね。ところが、その4月1日、ある退職代行サービスには、新入社員から依頼が次々と届いたそうなんです。退職代行というのは、自分の代わりに会社に辞めますと伝えてくれるサービスのことです。つまり、入社したその日のうちに、会社を辞める人が何人もいたということなんですよね。ニュースでは4月の1日だけで100人以上の依頼があったという数字も出ていました。私はこれを見たとき正直びっくりしました。でも同時にいろいろ考えさせられたんです。今日はこの退職代行について少し話してみたいと思います。まず退職代行というサービスについてもう少し説明させてください。これは本人の代わりに会社に電話やメールで辞めますと伝えてくれる会社のことなんです。料金はだいたい2万円から5万円くらい。電話一本で済むことをなぜわざわざお金を払って他の人に頼むのか。最初に聞いたときは私もそう思いました。でもこのサービスは数年前から少しずつ増えてきて、今ではテレビでもよく取り上げられるようになっているんです。特にこの4月、入社シーズンには依頼が集中します。新卒、つまり学校を卒業してすぐに就職した若い人たちからの依頼がとても多いそうです。データで見ると、退職代行を使う人の約7割は入社してから1年以内の人なんだそうです。そしてそのうちのいくつかは入社してたった数日、あるいは初日に依頼されているんですよね。え、初日でって思いますよね。私も思いました。では、なんで自分で辞めますと言えないんでしょうか。今日はそのあたりを話していきたいと思います。まず、日本では会社を辞めるとき、上司に直接伝えるのが一般的なんです。メールや電話ではなくて、できれば対面で。そして、辞めますというと、かなりの確率で引き止められます。引き止めるというのは、辞めようとする人に、辞めないで、頑張ろうと言ってお願いをすることです。なんで辞めるの？もう少し考え直してくれない？何か困っていることがあるなら相談してよと言われます。そうすると、辞める側もお世話になった人を裏切ってしまうという気持ちが強くなってしまうんです。育ててくれた先輩、仕事を教えてくれた上司、一緒に頑張ってきた同期。同期というのは同じ年に会社に入った仲間のことです。そういう人たちの顔が浮かぶと、辞めると言い出せなくなるんですよね。ひどい場合だと、退職届を受け取ってもらえない、辞めさせてもらえないというケースも本当にあるんです。実はですね、この引き止められるのが怖いから直接言えないという場面を私は近くで見たことがあるんです。それは辞める側ではなくて、辞められる側の話です。私がリクルートで働いていた頃、私の同期でマネージャーをやっていた同僚がいました。マネージャーというのはチームをまとめる立場の人です。その同僚がある日、自分のチームの若い部下に退職代行を使われて辞められてしまったんです。その同僚は
本当に落ち込んでいました。その時、その同僚はこう言っていました。言ってよ。直接言ってくれればよかったのに。なんか、その言葉がずっと頭に残っているんですよね。上司にしてみれば、そんなに言いにくかったのか、自分は話しかけにくい上司だったのかってショックだったんだと思います。でも、辞めた側の気持ちを想像すると、これもわかるんです。きっと、引き止められるのが嫌だったんだと思うんですよね。直接辞めますと言ったら、なんで、もう少し頑張ってみない、一緒にやってきたじゃないかって言われるかもしれない。その時間が怖い。その会話を想像するだけで会社に行けなくなる。だから誰かに代わりに言ってもらいたくなる。上司の気持ちも部下の気持ちもどちらも責められないなって私は思うんです。ここでですね、せっかくなので私自身が会社を辞めた時の話もしてみたいと思います。私はリクルートに16年間勤めてその後辞めたんです。辞めると上司に伝えた時のことは今でもよく覚えています。もちろん引き止められました。でも私の会社の場合はちょっと特別だったかもしれません。上司からこう言われたんです。使っていない休みがまだたくさんあるから、それを全部使っていいよ。だから辞める時期を少し延ばせないかなと言われたんですね。これは引き止めとはちょっと違うんですよね。辞めるなではなくて、制度を全部使い切ってから気持ちよく送り出したいという感じの提案だったんです。ありがたい話でした。そこで私は育児休暇など使える休みを全部使わせてもらったんです。育児休暇というのは子供を育てるために仕事を休む制度のことです。結果として最後の1年のうち残り9ヶ月くらいは週に3日しか働いていませんでした。会社側の柔軟な対応のおかげで、なんというかすごくいい形で区切りをつけることができたんですよね。ただ、これは正直に言っておきたいんですけど、私の場合はラッキーだったと思っています。全部の会社がこうではないし、全部の上司がこうではありません。普通、休める制度はあっても、使い切れない休みがたくさんあって辞めていくことが多いです。では、次になぜ入社してすぐに辞めてしまう人がいるのかという話を進めたいと思います。一番多い理由は、聞いていた話と違うというものなんです。労働時間、休日の数、仕事の中身、職場の雰囲気、入社する前に説明されていたことと、実際に働いてみて見えた現実が違う。このギャップが一番大きいみたいなんですよね。そしてもう一つ大事なポイントがあります。今は売り手市場と言われています。売り手市場というのは仕事を探している人より人を探している会社の方が多い状態のことです。つまり働く人にとって有利な状況なんですよね。だからこの会社が合わないなと思ったら次の仕事を見つけるのはそんなに難しくない時代になっているんです。昔みたいにここで3年は我慢しろという考え方はだんだん通用しなくなってきているのかもしれません。ここで私自身がマネージャーをやっていた時の話もしたいと思います。私のチームにも1ヶ月で辞めてしまった新人がいたんです。その子は会社の風土が合わなかったんだと思います。風土というのはその会社の雰囲気や空気感のことです。正直その時はショックもありました。でも今振り返って思うんです。合わないと思っているなら早めにやめてもらった方がお互いにとってダメージが小さいんですよね。半年、
1年と時間をかけてたくさん教えて、たくさん育てて、それで辞められると会社のダメージはもっと大きくなります。本人にとっても合わない場所で我慢し続けるのは本当に辛いことです。だから初日で辞めるという話を聞いても私は全否定はできません。ただ一つだけ思うことがあるんです。それはもう少し早めに気づけなかったのかなということ。会社を調べる。自分が何をやりたいか考える。面接でしっかり質問する。そういうところで入る前に見えるものもあったんじゃないかなと思ったりもします。でもこれは外から言うのは簡単ですが、実際には難しいのかもしれません。さて、ここで最近大きなニュースにも触れておきたいと思います。退職代行の業界で一番有名な会社にもう無理という会社があります。名前面白いですよね。もう無理だという気持ちから来ている名前なんです。このもう無理で去年の10月、警察が家宅捜索に入りました。家宅捜索というのは警察が事件を調べるために会社や家の中を調べることです。そして今年2026年の2月にはこの会社の社長が逮捕されました。容疑は弁護士法違反。弁護士法というのは弁護士の仕事について決めているルールです。ここちょっと説明が必要なので少し丁寧に話しますね。実は日本では会社を辞めるときに残っている有給を使いたいとか、退職金をもう少しちゃんと払ってほしいとか、そういう条件の交渉ができるのは弁護士だけというルールになっているんです。弁護士やない会社は辞めますという本人の気持ちを会社に伝えることまではできるんですけど、それ以上の交渉はできないんですよね。だから普通の退職代行の会社は本当は交渉が必要な案件が来たら自分たちではやれない。じゃあどうするかというと弁護士に紹介するしかないんです。ただここからが問題で、弁護士やない会社がお客さんを弁護士に紹介してその見返りにお金をもらうということも法律で禁止されているんです。なぜかというと、お金目的で弁護士を紹介するようになると、お客さんのためじゃなくて、紹介料のために弁護士を選ぶようになってしまうからなんですよね。ここでもう無理は依頼してきた人に弁護士を紹介していたんですね。でも、紹介料として直接お金を受け取ると違法になるので、代わりに労働組合という団体を経由させて、賛助金という名前でお金を受け取っていたという疑いがあるんです。労働組合というのは働く人たちが集まって作る団体のこと。賛助金というのは団体を応援するために払うお金のことです。つまり本当は紹介料なのに応援のお金ですという名前に変えてルールを回避していたんじゃないかという疑いなんですよね。これを聞いて私が思うのは、退職代行というサービス自体が悪いわけじゃないということ。ちゃんとルールを守ってやっている会社もあります。でもグレーな部分があるビジネスでもあったんだなということは事実なんだと思います。だからもし使うことを考えている人がいたら、どこに頼むかをよく選ぶ必要がある時代になってきているんです。さて、ここまでいろいろな話をしてきました。最後に私自身の率直な気持ちを正直に話したいと思います。退職代行というサービスについて私はどう思っているか。実は一つの答えがあるわけじゃないんです。一方では
こう思います。これだけたくさんの人が使っているということは、社会がこのサービスを必要としているんだろうとも思います。もし全く必要なかったら、こんなに広がらないはずですよね。追い詰められて、どうしても自分で言えない人にとっては救いになることもあると思うんです。でも正直に言うと、もう一方で自分で言ったらいいのにとも思います。私自身は退職代行を使ったことがないので、本当のところはわからないんですけど、ちょっとそう思う部分もあるんですよね。だから私の中でも白か黒か綺麗に分けられないテーマなんです。あともう一つ、親として思うことがあります。私には小学生の息子と娘がいるんですけど、将来この子たちが仕事で悩んだらどんな言葉をかけるかなと考えるんです。多分私は、まあ合わないと思ったらやめてもいいよって言うと思います。我慢し続けることが正解だとは私は思っていません。人生は長いし、仕事もたくさんあります。ただ、できれば自分の口で伝えてほしいなという気持ちも親としてはちょっとあるんですよね。簡単じゃないのは分かっているんですけど。4月は日本では新しいことが始まる季節です。桜が咲いて、新しい制服を着た学生が街を歩いて、新しいスーツを着た新入社員が電車に乗っている。希望もあるし、不安もある。いろんな気持ちが交差する時期なんだなと改めて感じています。ただ、退職代行のニュースを聞くたびに、私はちょっと複雑な気持ちになっています。皆さんの国では会社を辞めるときってどうしていますか？上司に直接言いますか？それとも別の方法がありますか？コメントで教えてもらえたら嬉しいです。それでは今日はこの辺りで。次回の動画でまたお会いしましょう。バイバーイ。Yosuke teaches Japanese every day, bringing words and phrases come one day. From hiragana to kanji, you'll see learning's fun with Yosuke. Come with